叩いてても大丈夫です。じゃあ今日はちょっと跳ね返りのつかむための練習ですね。お話します。3分の1のところに親指のこの関節のところですね、関節よりちょっと前の部分でこう持ちます。でそのまま人差し指をこうつけていただきます。でその後小指を外して薬指、中指を添えます。人差し指は浮いててもついててもどっちでも大丈夫です。でそれをバランスポイントのところですね、まあ、3分の1ぐらいのところです、持っていきます。でまずは叩く位置を確認します。こういう確認して、でここをスタートとして1回180度まで後ろに戻して、ここから叩きます。こういう形です。叩いたら180度まで戻します。なのでポイントは力を途中で入れちゃうと止まっちゃったりします。なので止めないようにずっと叩くっていうのがポイントです。慣れてきたらこの振り幅を狭くしていきつつスピードを上げられるとものすごく速く叩けます。イメージはバスケットボールのドリブルのように叩けるようになりますので、ぜひやってみてください。以上となります。